僕は就活うまくいかないな。ムキー、もう怒った。パプン。こうなったら天然の金塊を探し当てて、それでお金持ちに俺はなる。ドーンとお布団の中で叫び、お布団の中でお着替えをしました。そして如意棒に見立てたストロベリー味のポッキーを片手にレッツ冒険スタート。金塊金塊金塊。10日後ない金塊金塊金塊。50日後ない金塊金塊金塊。無職日後ない全然見つからない。オーマイ無職。こうなったら金塊のありかをゴーグルマップで検索じゃーとスマホをスワイプからのタップタップタップ。そして金塊を探し求めてから100日後、ゴーグルマップが示した場所にボロボロになりながらもたどり着くと、目の前にあったのはそう家の近所の養豚場だったんです。ゴーグルマップじゃーん、これ金塊じゃなくて豚ちゃんじゃん。猪八戒じゃーん。金塊と猪八戒確かに似てるけどねーって似てるねー。ゴーグルマップちゃん何してくれてんだコニョコニョ。そもそも天然の金塊なんて近所にあるわけねえ。100日後も無職ハイネックでやんす。はい、ということで今回は入ってはいけない不可室という絶対に見てはいけない呪いの怪異にまつわる2チャンネルの怖い話をご紹介していきたいと思います。では行くでやんす。始まり。俺の母方の実家は昔養鶏場を営んでいて、毎年夏休みになると仕事を休めない父を残して母と姉、弟、俺の4人で帰省していたのですが、祖父母は毎朝早起きでした。というのも養鶏場を営む祖父母は毎朝4時になると早々に起き始め、養鶏場の鶏に餌をやり、生まれた卵を回収した後、孵化室という卵を孵化器で温め、生まれたヒラをある程度まで育てるための部屋で孵化器の様子を見たりして、夕方の5時には全ての仕事を終え、夜の8時には就寝するのです。なので必然的に祖父母はニュースゼロを見られないということになります。だからなんだって話だテテペロ。そんな早寝早起きの祖父母に倣って泊まりに来ている俺たちもニュースゼロを見ずに夜の8時には床に着くのですが、普段はこんな早くに寝ないため、俺は全く寝ることができず、布団の中でその日行った川での出来事や明日何をしようか、キリンっていう包茎 YouTuber は普段全裸って言ってるのに動画で服着てるのはなぜなのかなどといったことを夜遅くまで考えていました。すると突然祖父母が寝ている隣の部屋の襖が開く音がした後、ギシギシと廊下を歩いて誰かが玄関を出て行きました。俺はこんな夜中にどこに行くんだろう、不要不急の外出はユリコの意に反するからやめてほしいなと気になりましたが、ちょうど眠くなってきていたので、そのまま布団の中でぼーっとしていると、柱時計がボーンボーンと12回鳴り、5分ほどして誰かが居間へ戻る気配がしました。この夜中に誰かが出かけていく不可解な行動はその後も毎日続いたため、俺はその都度時計を確認してみたところ、どうやら祖父か祖母のどちらかが毎晩11時30分に家を出て午前0時頃に家に戻ってくることが分かりました。俺は祖父母のどちらかが夜中に何やってるのか分かりませんでしたが、もしかしたら近所の公園でブレイクダンスの練習をしているかもしれないと思い、不要不急の外出に当てはまるけどとりあえずは黙認することにしました。祖父の奇妙な行動。それから俺はますます祖父母の不可解な行動が気になったので、ハンターハンターを愛読して会得した絶を使いつつ夜中に沿った後をつけてみると、祖父が孵化室へ入っていく姿が見えたので、俺もバレないように孵化室へ入りました。その際間違って高校球児が球場入りする時のごとくお願いしますと叫びそうになったが、ギリギリのところで口を手で塞ぎました。孵化室には照明がなかったので、俺は孵化器の中に灯っているひよこ電球のぼんやりとした赤い光を頼りに進んでいくと、祖父は真剣な眼差しで孵化器を覗いていました。そして祖父はたくさんある卵の中から3つの卵を取り出し、その3つの卵から目を背けた状態でいきなりブリキ缶の中へ勢いよく3つの卵を投げ捨てました。この突然の光景に衝撃を受けた俺は思わず何しょるんと大声で声をかけてしまい、祖父は俺の声に驚いてなんじゃ坊かびっくりさすなやと苦笑いを浮かべました。その際祖父の入れ歯に夕飯で食べたほうれん草のおひたしが挟まっていることを俺は見逃しませんでした。そして祖父は俺に見えないように先ほど3つの卵を投げ捨てたブリキ缶に早々と蓋をすると、0時を回ったけ今日は終わりじゃ、もう帰って寝ようや、あとこの孵化室には子供だけで絶対入っちゃいけんよと言って孵化室を出て行ったので、俺も慌てて祖父についていきました。この時孵化室の扉の横におもちゃのようなものが置いてあって気になったのですが、先ほどの祖父の行動が怖か
かったので、次の日に確認しようと思い、その日は帰宅し、そのまま祖父と寝ました。もちろん寝る前に祖父の入れ歯に挟まっていたほうれん草のおひたしを取ってあげて、入れ歯をブラッシングし、最後に入れ歯をポリデントにつけ置きもしてあげました。自分で言うのもなんだが、俺はいい孫だと思います。ペグペロン。企業様。次の日、祖父は朝から村の寄り合いがあるとかで出かけていて、午前11時頃に酔っ払って帰ってきました。ちなみに今度は祖父の入れ歯にサキイカが挟まっていて、俺はこのジジイはマジでどうしようもねえなとシンプルに呆れました。そして酔っ払った祖父は昼飯を食べながらそのままテーブルで寝てしまい、俺はいつも昼前になるとどこかへ出かけていたのに珍しいなと思いつつ、祖父を起こさないように弟と外へ出かけることにしました。弟からは、兄じゃん、大人の時間気でもあったのかと聞かれましたが、俺は申し訳なさそうに首を横に振りました。そこで俺はふと昨夜孵化室にあったおもちゃのようなものを思い出し、祖父から孵化室には絶対入るなと言われていたものの、好奇心を抑えきれず弟と孵化室へ行き中に入りました。すると昨晩孵化室で見たものはおもちゃではなく、鏡の部分をペンキのようなもので朱色に塗られた手鏡と粘土で作られた小さな牛の像、あとはプラスチックでできた造花でした。この時大人のおもちゃの機体を股間に張り巡らせていた弟からは大きなため息が聞こえてきて、俺は心の中でごめんな弟よと陳謝しました。俺は目の前にある不可解なものに対し、こんなもの何に使うんだろうと疑問に思いましたが、同時に祖父が卵を投げ捨てていたブリキ缶のことも思い出し、ブリキ缶を見に行くと、ブリキ缶の蓋には昔の文字のような線を崩して読めない字で何かが書いてある古そうな紙がお札のようにびっしりと貼られていました。とりあえず俺はお札の字書いたやつ、字書くの下手すぎだからユーキャの実用ボールペン字講座受講することをお勧めしたいぜと思いました。そして俺がその不気味なブリキ缶に目を奪われていると、突然孵化器を見ていた弟が、あ、生まれとるで、何と言い出したので、俺も生まれたてのヒナを見ようと孵化器の扉を開けると、そこには明らかに普通のヒナではない人間の目をしたおぞましい姿のヒナが立っていて、そのヒナは孵化器の棚からドサッと落ちるとスタスタと孵化室の外へ歩いていってしまいました。俺はその異様な光景に言葉を失っていたのですが、ふと弟の方を見ると、弟はよだれを垂らし目はうつろで、俺が声をかけても全く呼びかけに答えませんでした。俺はおかしくなってしまった弟を見てパニックになり、その後も大声で弟の名前を呼び続けていると、俺の声に気づいた祖父母が手押しシルバーカーを押しつつ息を切らして駆けつけてきました。そして祖父が今まで見たことがないくらい恐ろしい表情で俺に、おい見たんかと言ってきたので、俺は思わず見てないと嘘をついてしまったのですが、祖父は見とるじゃろ、どっち行ったんならと怖い顔で再度聞いてきたので、俺はあっちとあのおぞましいヒナが歩いていった方向を指さすと、祖父は孵化室の扉の横にあった粘土の牛の像と造花を持って俺が指さした方へ走っていきました。とっさに俺は普通に走ってったけど、手押しシルバーカーの意味はと心の中で不謹慎ながらも突っ込み入れてしまいました。その間祖母はよだれを垂らし続ける弟にずっと声をかけていたのですが、全く反応はなく、そんな弟に祖母は、企業様と目が合うたんかと悲しそうに言っていました。そして祖母は俺に、そこに赤く塗ってる手鏡を取ってくれと言ってきて、俺は企業様が何なのか、赤い手鏡を何に使うのか、弟はどうなってしまったのかなど、頭がパニックになりながらも祖母の指示に従って孵化室の扉の横にあった赤い手鏡を渡すと、祖母は、見ちゃいけん、母ちゃんのところへ行っときというので、俺は孵化室を出て家に帰りました。帰り道にエロ本探ししてるのがバレバレのキリン仮面のおじさんが草っ腹にいましたが、なんかムカついたので、いい年こいでエロ本拾ってんじゃねえと思わず暴言吐いてしまいました。しばらくすると祖母と弟が家に帰ってきたのですが、弟にはいつもと違う雰囲気が漂っていました。弟に話しかけてみると、確かに弟の声なのですが、表情に正気がなく、明らかに今までの弟は何かが違っていて、その弟の違和感に気がついた母が、お母ちゃんまさかと祖母に聞くと、祖母は悲しそうにうなずき、その瞬間母は弟を抱きしめて声を出して泣き始めました。それから祖父も家に帰ってきたのです
ですが、ダメじゃ、間に合わなんだと悲しそうに言うと、祖父は弟を抱きしめ、すまんのう、おじいちゃんが寝とったけ、小川なことに、ほんまにすまんのうとボロボロと涙を流して謝っていました。俺は泣き続ける母や祖父を見て、わけがわからず祖父に弟に何があったのか聞くと、祖父はお天道さんの一番高い時と夜の一番深い時に生まれたヒナは鳥の怪異である企業様になってしまうんよ。企業様は目があった人の魂を誰かと入れ替えてしまう恐ろしいものだから、生まれる前に殺さにはいけんのよと悲しそうに話してくれました。それから数十年が経ち、弟は小学校で先生をしています。もしかしたらあの時弟は企業様と目が合って入れ替えられてしまったのかもしれませんが、俺にとっては昔の弟も今の弟も大切な家族です。はい、ということで今回こんな感じなんですけど、この動画を見て誰かいい加減キリンに絵本買ってやれよと思ったけど、やっぱり水に切るのは嫌だなと思った僕らは高評価、チャンネル登録、ベルマークの通知登録をさてお願いするでやす。あと他にもいろいろやってるので概要欄をチェックよろしくです。終わりでやす。お疲れ様です。時々ブレイクの時間なんですけど、本日も動画のご視聴ありがとうございます。はい、いつもですね、高評価、低評価、そして様々なコメントありがとうございます。はい。ですね、そうですね、この前ですね、ちょっと、私、ちょっと無職なんですけど、ちょっと調子こぎました、家系ラーメンにですね、ちょっと食べに行ったんですけども、そこでですね、家系ラーメンに行くと、私はですね、ネギラーメンを必ず食べるんですよ。はい。で、ネギラーメンを食べるんですけど、毎回これやっちゃうんですけど、そこの、僕が行った家系ラーメンのところでは、ニンニクと豆板醤と、あと刻み玉ねぎっていうのをこう入れられるんですね、無料で。で、それをですね、もう、ニンニクをバッてもう、スプーンいっぱいみたいな。はい。で、豆板醤をバッみたいな。で、刻み玉ねぎをフェみたいな感じでこう、入れちゃって、で、こう食べちゃうもんですから、いつもですね、同じ味になっちゃうんですよね。そのトッピングの味になっちゃうんですよね。だからラーメン自体のこの味を、だからちょっと、壊すでもないですけど、ちょっと入れすぎてんのかなと思っちゃって、ちょっと食べた後に、なんか、本当にこれでいいのかな僕みたいな。このラーメンの食べ方これなんか違うんじゃないかなってなんかちょっと思っちゃうんですけど、でも美味しいから、美味しいからいっかと思った、今日この頃でした。はい、皆様、家系ラーメン大好きですか？はい、ということで、動画のご視聴ありがとうございました。バイバーイ。ラーメン美味しい。